はい、こんにちは。赤大好き友がお送りするまったりマインクラフト撮影日は8月2日23時47分。立て続けに撮っております。こうやってね、ここをジャックオーランタンで植えていくと。そうすることによって幻想的な感じになるのではないかという、狙いがございます。暗くなった時にね、ここだけ明るく光るという、下が明るく光るという、そういうのを狙っているんですが、うまくできるかどうかは、あれ、置けない。いや、じゃあ入るわ。置けないの？置かせてよ、そこ。ジャックさん。こっち向いてなお、そこはちょっと低すぎだわ。まずい、息が危ない。息息だったね。ここを取って、下を上げて、はい、全部同じ向きを向かせておこう。これね、下にね、まさかの洞窟があるからね、足んないな。ジャックオーランタン足んないな、これ。足んないけどね、とりあえずつけられる場所だけつけといて、後で補充していこう。そんなね、何個も何個もすぐできるわけじゃないし、そっちのね、民家、デパートね、デパートの方に、そんなすぐ頻繁にできるわけじゃないし、ここに入りたい。ここに入りたい。入らせて。ここ取っちゃってませんか。中央とこの部分のこの段差が気に、植えればいいか。ここでいいね。よし、同じ高さにしよう。上の葉っぱとここの部分が同じってのもなかなかおしゃれだしな。こうか。よし。あ、ジャックさん終わったね。終わったからとりあえずほっとこう。終わったからほっとこう。火が邪魔だからとっとこう。で、掘る。ちょいちょい邪魔なんだよ。やめてください、そういう嫌がらせは。ちょっと困りますよ。はいはい、こいつもの調子消えると、はい、登れなくなっちゃって、バカバカ。 OK、 はい、バカ、頭ぶつかった今。でかな、どうしようかね。ここは同じ高さでいいとして、こうやってね、ここは同じ高さにしていって、徐々にね、こうちゃんちゃんと作っていきますね。噛んだのをごまかそうとしたわけじゃない。ちゃんって言っちゃったから、これをごまかそうとしてちゃんちゃんって言ったわけじゃなくて、普通にちゃんちゃんって置こうと思ったから、ちゃんちゃんって言ってたから、徐々にって言おうとしたらちゃんって言っちゃったんだけどね。言っちゃったんじゃないんだよ、噛んだんじゃないんだ。苦し紛れすぎたか、言うわけか。見ないで。 OK、 寝ます。おやすみ。おやすみ。おはようございます。とりあえず離れて。警戒。クリア。OK。クリアまでのスピードが速すぎた。か？こうやってね。案外変なんできそうとか思いつつ、なんだかんだいいのができちゃうのが、俺のクオリティだから。大丈夫。なんだかんだいいのできるから。期待しといて。期待しまっといて。
いやいや、言ってもそんなもう、いや言ったところでもうダメだろうって思ってるかもしんないけど、なんだかんだ言っていいのできるから。ここ水たまりにしてたら綺麗なんじゃない。水たまりにした方が効いてそうだ。トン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 みたいな。階段どうした？階段ねえのか。階段ないのか。じゃあしょうがない。じゃあ作る。ですぐ階段登れないんだ。そこあ斧だった。いいね。さてこの見える部分はね、土じゃなくてね、ちゃんとアカシアとかジャングルを使う。一番下はな部分は置かない。資材がないから。そこは勘弁。ここまでじゃなくていい。ここまで置いて。さっと、あ、いいね。シーティングはここもいらないか。ここは階段だからね。階段ですよと主張していただいて、ここ水置いたら綺麗そうだな。ここぐるーって囲うのもなんかそらさでかっこいいんだけどさ、じゃなくてそこぐるーじゃなくてっていうのも。ちなみにあれ、ちょっと待って、誰だこういったやつ。そこはね、何年も前から多くだって決まってんだ。もう多くだって決まってるんだから。やめて。さ、さでいい。あぶねえ、フリーズした、今。すごい勢いでフリーズした、今。ちょっとカボチャで飛んでこよう。ジャックさん、後で取ってこないとな。浮いてないとこ、こう。はい。これが照らされるのが楽しみでしょうかね。若干そこのこの土も気になるね。そこをジャングルの木にして行くのも悪くないね。実際ジャングルの木は結構あるからね。かといってあんまり調子こいて使っちゃうとあれなんだけど。もう一個したか。いや、そこまで知ったじゃなくてよかったな。ここは土で、この上にジャングル積んじゃう。どうしよう。で色的にそこはカシアの方がいいかな。順番的にここはカシアにしたんだからね。あ、この角度なんか一瞬窓ガラスっぽくなるね。ほら、窓が青い窓ガラスっぽくなるね。あ、いい景色だねこれね。スッと出れちゃう。スッと入れちゃう。ね、びっくりでしょ。アカシアにしよう、そこ。一個下げて、ちょっと外からやろうかな。わざわざ近くからやる意味。案外、上をやると見せかけて、土台に時間をかけていく。鳥の巣はどうしたっていう、そういう。あれ、はい、持ってないぞ。手抜きかこれ。終わった。ここはね、洞窟探検
ツは邪魔になっちゃうかもしれないから、邪魔にならないようにしよう。そうだよね、今スイッチを持って、はいはいはい、もう一個下じゃねこれ、もう一個下じゃねこれ、ここだね、あ、こうこうこうだね、ここも違うね、ここ、こ、そう、はい、あ、いいね、はい、はい、はい、と、てい、けい、けい、けい、素晴らしい。さあ、かぼちゃがなるまで時間かかるので水を流し込んでしまう。と見せかけてここにジャングルの木を置いていく。そこはアウトオブ、アウトオブウォーター。そこは水が来るんです。で、上の列を赤しにして、この木はね邪魔ですね、これ水を遮る可能性があるので、になるとこじゃない、ほぼ間違いなく水を遮ってくぞ。ちょっと待って、よいしょ、シャベル、おっとシャベルがなくなってしまって、仕方あるばい、ちょっと気になるか、とっとこに、これ深さ足りてる、足りてるね、 OK、はい、ジャングルの木終わった。え、マジで終わった。マジで終わったパターンや。と、え、え、って思っちゃったね、一瞬。たねって思っちゃったね。うん。はい、OK。で、この上にアカシアの木を足りるかな。ソース的なで、アカシアの木こっち入ってねえぞ、どうしよう、どっか入ってたかな、これ、アカシアの木どっか入ってたかな、これないんじゃないかな、俺下手したら最後の一本切り倒したんじゃないかな、これ、飛ばしてください、開けてください、ありがとう、よいしょ、ほっ、だいぶオーク、白樺、松、ダークオーク、アカシア、ジャングル、こうやってね、こうやってね、木製製品でできるものみたいな感じ、こう持ってないから、こうやって持ってくよ、アカシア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 の木があるのは実家、実家は家じゃないですよ、実家はね、こっちなんだ、だいたいアカシアの木はこっちに使ってたからね、うん、こんなとこになんか意味もなく葉っぱを置いたけど、それもまたアート、あ、かぼちゃがすごいいっぱいなってる、ありがてえ、つってもこっちにある資源ほとんど王国とか、あーいって王国とか、持っていっちゃったからね、王国とかお使いハウスの方に持ってっちゃったね、ありがとう、たくさんのかぼちゃをありがとう、10個あれば足りるかな、うん、これはパンプキンパイ用だからね、おやすみなさい、え、もう十分辛いですよ、おやすみなさい、え、おやすみなさい、おやすみなさい、ここ
こはなんだ、あれか、羊毛か。へい、あ、ありがとう、斧作ったけよっつって教えてくれた。まあ10個あれば足りるかな。足んなかったらまた作ればいいし、問題はアカシアがないという悲劇。そして俺はアカシアどこに植えた。植えてない。え、終わった、アカシア終わった。あった、終わった、アカシアあった。とりあえず念のためのカボチャをいただいておこう。わざわざこっちに持ってくるのもめんどくさいからね。あるうちに取っておく、身に入ったうちに取っておく。奪い去って逃げる。一個だけ取りなところ、一個だけね、生かしといてやろう。でこのアカシアの木をいただく。このぐらいで完備しといてやろう。それでいい。帰り際にこの水を叩いていく。素晴らしい。この流れるような、まるで水のような動き、流れるプールのような、ね、この軽やかなステップ。水の位置をやっぱ上からにしたいね。お、いいね。パッと見なんか囲いができてる。ちょっと上から見ると分かるんだけど、実際それは単なる何でもない畑みたいな感じ。いいね。あとは水を流していくわけだが、しかし一番上から流したい欲望に今駆られている。そうするとね、下手したらこの流れが変わってしまう可能性もあるんだけど、試した。Let's try。 こうした結果ね、こうやって流れてるわけじゃん。行く？行く？そこ行ったね。じゃあいいや。変なところを散った。しかも2箇所流しただけで全部行ったね。じゃあ結局4個流せばいいだけだね。そうしよう。そのままいいわ。水の量がもったいない。今の置き方なら4箇所置くだけでオールクリア、ステインクリア。水が消える前にドン。一旦降りなくちゃいけないっていうめんどくささ、はい、はいはいはい。あ、でもそうすると4箇所でいいのはいいんだけど、うん、この辺がね、すごく寂しいよね。ここ、ここ、これ、まあ、そういう足りない部分は後から足していくと。そういう感じでいこう。 OK。 これね、今可愛い子としたけど、ここでいいんだよ。でここでこことか、うん、ここ置いちゃうとどうなる。そこまでする必要あるかな。一旦降りて見てみようか、どういう感じかをね。ここで降りてこうスーッて、ああ、あった方が良さげだな。ああいう風にしていこう、うん、こういう風に水を流すことによってね、前回まで作っていたあの変な形の木のなんかピシャッピシャッってなんか変にピシピシってなってたのがね、ひし形になってたけど、ちょっと角張りすぎてんじゃないのってなってたところが一気にね、こう綺麗な、そして勢いはまた飛び降りても大丈夫と。
ちょっと左肩が痛い。ずっと腕ピーン伸ばして旅をしてるからね。左肩が痛いんだ。先に完成させちゃおう。うん、こういうとこ後でいい。はい、完成。やっぱここもね、ちょっとなくしてみようか。なくした状態で下からもう一回見てみよう。危ない危ない、ギーセーフ。あとはいいか、やっぱ。おお、おお、かっけえ。やっぱあの欠けてる部分が違和感があるから、うん、あそこをもう一個置こうか。セッ、これとはどっからでも入れるんだよね。なんだかんだ言って、なんだかんだ言ってどっからでも入れるけど、なかなか敵は入りづらいだろう。これさ、ここに置くだけだとあのくぼみは消えないか。ジャックランタンそこに置くって言ってもらう。ジャックランタンさ、うん、トン、え、あ、木の上置けないんだ、ジャック。じゃあいいや、危ない、流さないで。下から流したらもっと綺麗だったんじゃないのかっていうのはあるね。ここから一個外側をさ流していくような、そんな感じ。ここに流れるような感じにしてれば、すれば、うん、よかったかもね。もう楽だったんじゃなくなったね。昼か夜かわかんないんだね、ここにいるとね。欠点、水1個取ってねえし、ここ、これ欠点。よし、ここに来てようやく昼かってわかる。これで万が一落下したら、もう1個か。これ万が一落下しても大丈夫だ。一番早く降りるのここからこうやって降りていくのが一番いいと。あんま変わんねえか、変わんなそうだな。あと2個だから、ちょっとこっちのチェンジ、チェンジ・ザ・ワールド。ここをね、綺麗にしていこう。なんで、こう、ね、さっき言った通りね、ここ、ここに水を置いていく。その下に、その実家にサトウキビを置いていっても面白いかも。ちょ、ちょですよ。緑とアカシアのこの感じすごく綺麗。それを取っていこう。夕張メロンみたい。アカシア見るために言ってるような気がするな。夕張メロンみたい。オッケー。実家のこの緑は残したいね。の張り方おかしくない？あっちに流れ落としてるね。ちょっと流れてるのかな、あれは。何この、え、何この感じ、新しくない？はあ、これすげえ、水
水がまるで生き物のように形を変えていくよ。ちょっと水流作っといて。水流じゃない、水源作っといて。そこは無理でしょ。ほら、何この、あれ夜だ。これで明るくなってるのかな。ほんのり明るさがあるようにも見えなくもない。なんかここで区切られてる。ほんのり明るいね。おやすみなさい。うざす。下の方がほんのり明るくなってるね。いいね。遠くから見たらもっと分かりやすいだろうけど。伸びてるね。消えちゃった。水流。あれ？水源消えちゃった。ヘパース。はい、やめて。危ないよ。変な風に置いちゃうとね、外側の悪影響を及ぼすから。外側の形変わっちゃうから。これバケツリレーをしていい。なんかこれおしゃれ。おしゃれ。形がおしゃれ。やはり C っていうならもう一マス内側でもよかったかな、これ。内側の方が綺麗だったんじゃないのか、これ。アカシアと緑のこのコントラスト結構綺麗だったよ。そうしようか。一周回る行為はね、あれだから、さっき置いた草のあたりとか、一番最初のところも緑になってるから。置いた瞬間緑になっていく。これなんていうのかった。ここのこの列を水にしていこう。あ、そうだと。上とこないと。上を植えてこないと。まだ全部埋まってなかった。もしかしてまたタイマー動いてない系じゃないのと思ったら、あと1分だった。流されてた。うまかったわ今。はい、これ油断すると流されちゃうけど、ここにもし万が一タイマー取りたくないけど、敵が湧いた場合ここに流されていくというシステム。上から落とした場合ここから流されていくというシステム採用されております。流さないで降りるときここからずっとこう流されていけばいい。流されてね、流されちゃダメ、人は流されちゃう。このジャックオランタンの代わりにスライムボールをそこに落ちても平気だけど、ね、あれ水色のバケツあったの。はい、まだしばらくはね、土台作りですよ。水はまだ必要か。これを原木に、原木じゃないや。こうすると、いっぱいできたな。アシアをそこの列に置こうか。原木を置こうか。原木は置かなくていいか。こんなできちゃったな。こんなできちゃったな。毎回言ってる。外枠のその持ちた上に置こうかと思ったけど。まあ、なくてもいいかな。試練が多いと思うんだ。そのジャックさんが若干浮いてる感が半端ないんだけど、そこはね置いちゃうとね、置いてもいいか。そうだな、置いてもいいか。人とかにあった方が綺麗だな。バランス取れるね、その方が。まあ時間切ったんですけど、アカシアはまだあるからね。アカシアがこう取って、そこチャック置いてないね。あ、置ききってないんだ俺まだ。こう置くでしょ。そうするとこに流れつく。あ、
まずい。時間がちょっとか。そこぶつかるの？あ、まあ、ぶつかるわな、そうな。スンってなってとかな、申し訳ない。あれ？あ、違う。何やってんの？バカだね、あんた。そうそうなるでしょ。というわけでね、この修復含め次回やりますよ。あと3本ぐらい飛んだくちゃったからね。というわけで最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。質問、コメントなどある方、下のコメント欄もしくは ask.fm までよろしく、fm までよろしくお願いいたします。以上、赤ですけどもがお送りいたしました。まあね。